こんにちは、古翔です。世界の名作文学を5分で語る、時には10分以上かかりますということで始めていきます。はい、今回はですね、村上龍、海の向こうで戦争が始まるという小説について話していきたいと思います。最近はトーマスマンのファウスト博士とかですね、ゲーテのファウストとかですね、なんかこう世界文学一丁目一番地みたいなね、そんな大作を読んで、それについて何回も喋ったり、その前はカフカの城とかやってましたんでね、久しぶりに、まあ、現代文学といってもね、もうこの小説出てから僕が高校生の頃か大学生の頃なんで、もう相当な年月が経ってるんでね、現代小説と言えるのだろうか。まあ一応村上龍さんはね、元気で、ご存命でいらっしゃるっていうのも変ですけど、生きて活動してますんでね、まあ一応現代小説家って感じです。で、久しぶりに村上龍を読みました。僕は結構昔は好きでね、もうエッセイから新たな小説出てきたら、超伝道ナイトクラブとかね、半島出よとか、愛と幻想のファシズムとか、まあ、全部読んでたんですよ、昔は。で、村上春樹とダブル村上とね、言われたりもしてましたけど、まあ、大学生の時に書いた限りなく透明に近いブルーが、群像新人賞をいきなり取って、ここまではね、村上春樹が、風の歌を聴けというデビュー作でね、いきなり群像新人賞を取って、で、同じようなね、2人とも群像新人賞。で、2作目が海の向こうで戦争が始まるんです。村上春樹の2作目は1973年のピンボールでね、ちょうど同じぐらいのね、厚さの本で、2人とも2作目まで非常に似てる感じで創作を進めていましたね。そして、村上龍の3作目はこのコインロッカーベイビーズ。で、村上春樹も羊をめぐる冒険ということで、まあね、こう2作目3作目と非常に同じような感じで創作の幅をね、2人とも広げていきましたね。その後変わっていったって感じで、村上春樹はその、まあ、王道というかね、例えばここに用意したのはこうねじ巻き鳥クロニクルとかね、こういうのを書いていったんだけど、村上龍はね、こういう半島でよとか、ちょっとね2人の路線はだんだん変わっていったかなって感じで、僕は時々ちらちら見せたのはテニスボーイのやつ、この小説はとっても大好きでね、社会人になったばかりの頃これ確か発売されたんですけど、何回も読みましたね。この中に出てくる吉野愛子さん、ああいう人からね、女みたいなロブ上げずにスマッシュ決めなさいとか言われたらね、頑張りますみたいな感じになりそうなんですけど、まあ、こういう小説が村上龍は一番いいかなと思ってたんですけど、久しぶりにね、この2作目海の向こうに戦争が始まるを読んで、いや村上龍は実は素晴らしい才能を持った新進気鋭の作家だったなってね、改めて思いましたね。本当にここまでこの海の限りなく透明に近いブルー、そして2作目が海の向こうで戦争が始まるっていうところまではですね、風の歌を聴け、1973年のピンボールの村上春樹よりね、村上龍の方が良かったかもしれないですね。改めて読んで、まあ、このピンボールはね、ピンボールを今改めて読むより、戦争が始まるを改めて読む方がインパクトがとても強かったですね。これやっぱりね、こういうの村上龍しか書けてなかったし、多分今まで日本文学でこういうものは村上龍しか書いてないような気がするんですね。それだけすごかったのにですね、テニスボーイの憂鬱まではいいんですけど、愛と幻想のファシズムとか半島でよみたいなものを書いたらですね、あと超伝統ナイトクラブなんかも、コックサッカーブルースとかね、なんかちょっと路線が変わって、エッセイ書きすぎだろうとかね、テレビ出すぎだろうとかね、なんか本当に才能のコアの部分をなんかこう別のところで使ってしまったようなね、まあそれは彼の人生なんであれなんですけど、こう文学このままずっと書いていたら、大江健三郎、中上健二、そしてノーベル賞のような作家になっていったような気がするんですよ。ところがなんかね、こういうその文学との真剣な向き合い方、そこから降りた、俺はもう降りた、どこからでしょうかね、コインロッカーベイビーズを書いたあたり、これでなんか頂点極めてしまって、もうこういうことはしないみたいなね、ランボーが人類史に残る
素晴らしい詩を書いたのに19歳で詩を書かなくなって、あとはね商人になったような感じでですね、村上龍もこのブルー戦争コインロッカーベイビーズを書いてもう真剣な文学は終わりっていう風になったような気がしますね。だからランボーはその後商人になったように村上龍もねこの3作で文学との真剣な向き合いは終わり、あとは自分のキャラと文章を使って商人になっていた、ビジネスマンですよね、リューズバーとか好きで見てましたけどね、書く小説ももうなんか商売のために書く。テニスボーイのやつはねちょっとまあ違う、まだ海の向こうで戦争が始まるの雰囲気を醸し出しながらね、この若者が成長して一般市民社会で住んだらこうなるみたいな感じのとこはあるんですけど、まあそうですね、だからまあそんな感じで村上龍の才能はもったいなかったなって思ったりするんですけど、でもねこの小説改めて読むと本当に村上龍復権かっていうぐらい僕は感動したんですよ。で、やっぱり限りなく透明に近いブルーの中に無数のイメージがありますね、出てきますね。で、もうちょっとね鮮明なイメージ、まあ海辺で見るイメージ、まあ幻想というか幻というかそういうものを見ていくわけです。で、主人公の男性に向かってフィニーという女性があなたの目の中に、いやあなたの瞳に街が映ってるわよっていうね、名ゼリフをね、言うんですよ。ここにあったかな。そう、海岸線でね、女の人と2人で、ビーチにいて2人しかいないんですけど、そうそう、それで沖合の方に海の向こうですよ、まさに海の向こうで戦争が始まると、その海の向こうが なんかこうシミのように、なんかちょっと黒いシミのように海の向こうの陸地が見えるみたいな感じで始まっていくんですけど、で女の子がその主人公の僕にこう目を覗き込んで、あなたの目に街が映っているわって言うんですね。で目を覗き込む、つまりまあそのリアルに現実に海の向こうに何かがあるっていうよりは、海の向こうに向かって目の中にイメージを幻影を作ってるっていうね、そんな雰囲気ですね。で、美大、武蔵野美大でしたね、美術学生村上龍は色とかそのイメージの鮮明さを見事にその画家的なねタッチで描くんですよ。なんかちょっとこの三分子のような感じになるんですね。だから出だしのところもとても読みにくいんですけど、もう少し工夫して描けよみたいな感じで思うんですけど、でも詩として読むとね、いやこれ詩だなっていう感じで、とても迫力のある詩なんですね。そしてそのこの海辺で海の向こうを見てる2人のね、僕とフィニーという女性、まあ後からフィニーっていう名前が分かるんですけど、こうその2人がこうだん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 ね、その黒いシミの海の向こうの陸地がくっきりと大きくなっていって、最後は人が動いてるのまで見えてしまうというね、だんだんこうイメージが近づいてリアルになって鮮明になっていくんですね。点のようなシミのようなボワーンとしたイメージがくっきりとしたイメージに変わってくる、なんかまるで麻薬でもって幻影がくっきりしてくるみたいな雰囲気にちょっと似てるかもしれないですけど、リアルな海の向こうっていうよりはね、そういう目が作るイメージみたいな感じですね。そして、いくつかねその海の向こうで見えてくるイメージの物語をあたかもこのわずか170ページぐらいの中に短編小説みたいな感じでね、物語のような感じで4つぐらい出てくるんですよ、ちょっとネタバレしないようにそこは4つぐらい出てきて、その4つの物語はね全部途中で終わるんだけど、全部とても面白いんです、この物語を普通に作ったらめっちゃ面白い、物語作る才能がやっぱあるっていうことでね、例えば半島でよみたいな小説を書くととっても面白くうまく書けるんですね、それだけに一体これは物ストーリーテラー村上龍なのか、何を求めてこういうものを書いたのかってね、ちょっとあれなんですけど、まあ商人村上龍が書いたって感じですけどね、まあこの中ではねまだそのエンターテイメント風の物語というよりは、なんかその本当にね裸の人間を描くみたいな感じでそういうものが出てくるんですね。でまあ大体こうすっきりとした爽やかなイメージを村上龍は若い頃見ないので、なんかちょっと何とも言えない、ハードロックを麻薬打ちながらハードロックやってるミュージシャンみたいな感じのね、そういうこうロックミュージックみたいな感じなわけです。
で最後にこの戦争が始まるって言って、こうリアルに戦争が始まってるというよりは、最後ね、これまあちょっとネタバレ風ですけど、海の向こうで見えていた全てのものがぶっ壊れるんですね。そう、まさにぶっ壊れるんですよ。でぶっ壊れるんだけど、それはなんか村上龍のずっと持ってるテーマ、コインロッカーベイビーズで、最も完成したような感じでもやるんですけど、でもあの迫力とか詩情とか、詩ポエムですね、こう詩の精神みたいな感じでいけば、このぶっ壊れ方の書き方が一番うまかったんじゃないかなってね、昔村上龍のインタビューを読んだことがありますけど、限りなく透明に近いブルーという、デビュー作を書いたら2作目は、その延長で誰でも書ける、だから2作目までは作家というのは普通にやれるんだと、あの1作目がインパクトがあれば2作目はその延長で書ける、で3作目が勝負なんだってことでね、まあ村上龍はコインロッカーベイビーズ、村上春樹、まあ、まさに村上春樹も風の歌を聴けの延長線上で、コインロッカーベイビーズじゃない、1973年のピンボール書いて3作目勝負の羊をめぐる冒険っていう感じになるわけですけど、ただ村上龍はね、あの限りなく透明に近いブルーの延長で書いた海の向こうで戦争が始まるが一番文学的には優れていると僕は思う。いや、これをね、再読して思いましたね。いや、これって文学史に残るよねってね、これすごい小説ですね。改めて村上龍の2作目なんて誰も注目しないような感じなんだけど、これが一番文学史に残る村上龍の作品ではないだろうか。これ多分ね、もう一回読んでも面白いと思うし、時々読むたんびに面白いですね。で村上春樹は安保闘争に参加、中途半端に参加して、そのうち真剣に参加しようかって思ってるうちに終わってしまって、祭りが終わった後の物憂い時期を過ごした1973年という時期に、ぼんやりと昔は良かったな、安保闘争良かったなみたいな雰囲気がちょっとあったりするんだけど、村上龍はリアルにロックをやってるみたいな感じでね、この2作目まではね、村上龍の方が素晴らしかったって、ね、思いました。まあ、僕にとって村上龍再発見になった、海の向こうで戦争が始まる、とても読みにくいんですけど、まあ、最初の30ページまでをえっちらえっちらなんとか読めばね、ああこうなってるのかっていうのが分かったところから面白くなるんですけど、僕はね、この小説の最初の10ページぐらいか、いや最初の20ページ、最初の20ページぐらいをなんとか読みこなさないと、だから最初の20ページもね、真剣に読まないとよく分かんないって、この出だしはちょっとなんだけど、でもまあそれも含めてこの全部読み終わるとですね、ああ最初はやっぱりああじゃないといけないなっていうふうに思うんですよ。だからそれだけにね、文学としてしっかりした構造を持ってて、この小説は再読したくなる、再読したくなる村上龍の小説ってね、半島でよ別に再読したくもないじゃん、愛と幻想のファシズムもなみたいな、大抵のものは再読したいとは思わないけど、この小説は本当村上龍は素晴らしい才能だった。そして、これが地獄の季節であれば、これがイルミナション、ランボーのね、ランボーのように28歳、まあランボーは19だけど、これ書いたの確か28で、これ書いたの26、7ぐらいかな、昔はねイリュージョンっていうリチャードバック、カメメのジョナサンのリチャードバックの小説の翻訳までしててね、その翻訳のイリュージョンまで僕買って読んでたっていうね、村上龍ファンだったんですけど、改めて思いました。村上龍はこの頃が一番光り輝いていて、これで頂点で、ランボーが筆を置いたように筆を、文学の筆を置き、あとはビジネスマンとして物を書いてるってね、そういうことじゃないかなと思いました。海の向こうで戦争は始まる、海の向こうで戦争が始まる、おすすめの現代文学です。はい、ということで今日は以上です。ありがとうございました。